では本日ご来場いただきました皆様に、映画天の雫制作委員会を代表して委員長の中島英一郎よりご挨拶を申し上げます。こんばんは、中島です。辰巳さん、草部さん、監督ありがとうございました。何よりもこれだけお忙しい中にこんなにたくさんの方々がお見いただきましてありがとうございました。この映画の制作委員会の使命というのはただ一つ、希代の料理家そして思想家である辰巳義子のこれまでの残された言葉、それを整理し、そして今までにない手法で何か後世の人に伝えたいと、そういう思いで集まった多くの方々と共に、何かをしようと、何か後世に伝えようということで始まりました。ですから、3つの苗で始まったんです。最初はですね、資金がありません。ですから、まず資金集めをどうしようかということで、今日ここに来られた多くの方々とご賛同により資金が集まりました。2つ目にはですね、何をどう伝えようかという、まあ今日はたまたま映像という手段になりましたけれども、どういう手段で伝えるかということも決まっていなかったです。そして何を、辰巳さんの何を伝えようかということもわからないままに集まったものが、制作委員会が集まりまして、辰巳さんの鎌倉の自宅に、2回も集まって5時間ぐらい、カンカンガクガクの議論をいたしました。その時のビデオもありますので、また出版社の方はぜひドキュメンタリーで作っていただければありがたいなと思いますけれども、それから3つ目はまだこの映画は完成をしておりません。やはりこの映画を見ていただいた方、そして今日お集まりしていただいた方々に、この映画の伝えたいことをですね、ぜひ一人でも多くの方々に伝えていただくことによって、初めてこの映画が完成するというふうに制作委員会では思っております。みんなで作った映画です。ぜひ可愛がってください。ありがとうございました。